どうもバーケンです。突然ですが皆さん、相続でこんなものが出てきたらどうしますか？家でも車でもなく砂山、しかも 300km 離れた場所に。今砂山は90立方メートルありますが、相続時点では475立方メートルもあったんです。父が河川工事のために土地を提供して砂の仮置き場として使われていました。その仮置き場が終わった後も父の希望で砂はここに残されました。言葉は悪いですが、父は物欲が強くてただなら何でももらう人でした。その結果、これまでに業者に頼んで3回運んでもらったものの250万円もかかってしまい、もうお金がありません。このままだと自分で何とかするしかない。そこで借金してユンボとダンプを借りて移動に挑戦します。私は素人ですが全力で頑張ります。水田に入る際は鉄板を敷くのが常識ですが、借りるのもお金がかかります。そこで父の実家にあった木の板を使うことにしました。現地の人は、そんな木じゃダメ、鉄板を敷きなさいと言いますが、私だって鉄板を敷きたいんです。しかし経済的に敷けない状況なので意地を張っているわけではありません。あのチキンの CM で今日ワンタッキーにしないって言ってますけど、あれ私にとっての鉄板と同じです。どちらも高くて手が出ないです。砂山に初めてバケットを入れた記念すべき瞬間です。思った通りやや固めでした。しかも私はまだ素人でユンボの操作に慣れておらず、機械も揺れて不安定です。実は相続後にお金がなくなってから急いでユンボの資格を取り、ようやく最近乗り始めたんです。画面右は少し先のシーンです。ダンプアップでトラブルが発生しました。斜面に上がって掘削してみます。一番上までこの小さめのユンボのバケットが届くのか、そんな実験も兼ねています。こうやって試行錯誤しながら進めるのが DIY の醍醐味でもあります。ゴツンゴツンとトラックにぶつけます。ユンボの先端を一番上まで上げていますが、高さが足りないみたいです。そこへ農家の方がアドバイスをくれました。トラックの真後ろにユンボを置くといいですよ。言われた通りにトラックを移動してみました。私はこの土地では新入りの下っ端。父のように生意気に主張してもいいことはありません。だから周りの声に耳を傾けて学びながら進めるしかないんです。正直なところ私はこの土地を手放し元の生活に戻りたいだけなんです。これが終われば日常が戻ってくると信じています。こうやって回り込んでトラックに乗せたらいいよと親切に教えてもらいます。本当に助かります。なお鉄板も敷いてねと言われますが、敷きたくても敷けないので、そこは反抗しました。ワンタッキーの CM 見るたびにワンタッキーにしたくてもできないって思うのは私だけですか？さて 300m 先にある私の土地に土砂を捨てに行きます。これも初めての経験です。これから何度も往復する長い移動の旅が始まります。こっちの土地でも鉄板ではなく木の板を使います。なるべく後ろに行きたいけど行き過ぎるとまずいので緊張します。いよいよダンプアップします。不慣れで全てが緊張します。何かおかしいですが、どこがおかしいでしょうか？予想してみてください。土が流れないので荷台を上げ続けます。これはダンプを傷める行為でしょうか？
知っている方は教えてください。もう一つ質問ですが、荷台を上げたまま PTO オンの状態で少しだけ前進しましたが、これも問題ないでしょうか？この部分を上げないといけません。本当に素人ですね。でも車が壊れなくてよかったです。正しくダンプアップすると、土がさらさら気持ちよく落ちます。私は何の経験もないど素人ですが、これから頑張ります。そして次回はさらにハプニングが起こります。こうして1回目の運搬が無事に終了。足取りも軽くなり次の挑戦が楽しみです。これからも面白い展開が待っていますので、ぜひチャンネル登録をして更新をお待ちください。ご視聴ありがとうございました。